はい、本日はですねこちらパタゴニアの T シャツを紹介していきたいなというふうに思います。いやもう言ってる前にですね半袖の時期かということでめちゃくちゃ早いんですけどね、まあ一応やっていきたいな言うてやってますのでお話していくんですけども、こちらねパタゴニアの2021年の SS の新作なんですよね。だから去年まではなかったけど今年から発売されましたよというような感じになってて、このブラックが一応僕のやつで、この後ろにあるホワイトがね嫁のやつになってるので、まあ一応色違いだけかなと思いきや実はデザインがね若干違ってあったりとかするような感じになってて、僕あんまりこういったロゴのあるやつとかデザインのある T シャツとかってあんま普段着ないんですけど、まあ、今後ね新しい自分を発見していくという意味ではねこういうのも着ていって、あこういう僕もいてるんだとかこういう新しい自分にも出会えたんだというところでねいろいろ着ていきたいなというところでこちら購入させていただきましたと。で値段がね確か4200円ぐらいの消費税ということなんで5000円はねいかんぐらいなんで、まあまあそんなに高い感じではないんかなというところにはなっておりますね。では早速このパタゴニアのね T シャツの本日の流れというかどんな感じ話していこうかなというところ でまずですね、まあ、この T シャツの特徴といえばもうこれでしょっていうのがあるんですよね。これも間違いなく一番の特徴で、むしろ他に特徴あるんかなっていうぐらいの、まあ、特徴をまず一つ話して、ほんでその次にやっぱりちょっとなんていうんですかね、ちょっとデメリットというかここはやっぱいつも気にしますよねみたいな、夏といえばこれ気になりますよねっていう話をして、でその次におすすめの人ですね、まあ、こういう方には向いてるんちゃいますかいう話して最後サイズ感でいきたいなと思います。まあ、サイズ感に関しては僕の着用動画だけじゃなくてこの白の方は嫁の方なんで嫁にも着てもらって、まあ、どんな感じでね着れるんかということで、元々の企画としてはこれは別にユニセックスじゃなくて確かメンズなんですよね。だからまあメンズのやつやけども女性でもまあ着れちゃうんだよということでねお話していこうかなと思います。では早速ねこのパタゴニアの一番の特徴に行く前にまず形見てみましょうか。まあ、パッて見てもらったら普通にまあ至ってシンプルな T シャツなんですよね。でまあ生地感としてはどんな感じっていうと、どっちかっていうとサラッとしてる感じですかね。ガシガシしてるような感じではなくて、こういったノースフェイスの T シャツとかやったら結構ガシガシしてる感じっていうのがもう見るからに多分感じ取れると思うんですよね。あガシガシしてそうやなみたいな感じだと思うんですけど、まあ、今回のこのパタゴニアに関してはちょっとサラッとしたような感じになってて、胸のところにロゴがありますよと。で後ろには特にロゴとかはないんですけども、このね裏側というか中側に若干ロゴみたいなのがあって、このひっくり返してみるとこの右のねお尻の部分というかそこにねバックフォーグッドって書いてあったりとかしてて、ここいっぱい英語書いてるので僕英語全く読めないのでなんて書いてるか知りませんけども、一応こんな感じのねプリントというかロゴがここに入ってあったりするということになっておりますと。では、このパタゴニアのね T シャツの特徴、もう何が特徴かというとですね、もうこれはですねオーガニックコットンを使用してるというのがもうこの T シャツの何よりの特徴なんですね。オーガニックコットンって何ですのと、なんか聞いたことあるけども体にええんかなとか、オーガニック食材って聞いたら体にええからなんか良さそうなやつなんやなぐらいに思うと思うんですけど、まあ、コットンって聞くとね皆さんご存知だと思いますし、普通に T シャツとかでもねこういうコットン、まあ言い方が綿ですよね、綿を使ってるんです、それってまあ普通やと思うんですけど、その中でもオーガニックコットンというと、まあ、例えば無農薬でねやってたりとか、あとまあ人体に影響のない薬使ってたりだとかっていうところでね、まあ、環境とか人とかにもちゃんと配慮されてますよっていうのがオーガニックコットンになってるんですけど、まあ、分かりやすく言ったらですね、こうコットンってこう何て言うんですか、植物の綿みたいなんじゃないですか。でそれってね例えばパッて取るじゃないですか、パッて取って、あコットンの白いボールパンって取ったって言った時に同じように葉っぱが切れちゃうとね緑の汁みたいなのが出るじゃないですか。その汁がねコットンについちゃったりしたら使い物にならんかったりとかするっていうことで、めちゃくちゃ広いコットンのねその農場みたいなのあるじゃないですか、そこにこう飛行機でブワーっといって農薬撒くんですよね。で農薬撒くことによって葉っぱが枯れちゃうじゃないですか。で葉っぱ枯れることによってコットンだけが取れるというような取り方をするっていうのが、まあ、コットンの採取方法の一つであったりするんですけど、やっぱそういう農薬ってね体にやっぱ良くなかったりだとか、それを使っちゃうとその土地はね2年か3年ぐらいはちょっと使われへんくなったりとかして、隣の土地使わなあかんとかいう風になって、あんまり環境的にも良くないし、もちろん人間的にも良くないというのがあったりするので、まあ、そういったね農薬とかも使ってないし、あと水の使用量も減ってるんだよというのが、もうこの環境に配慮してるいかにもパタゴニアらしいんですけども、まあ、それがオーガニックコットンになっております。じゃあほんならわしらに何の関係あんのと、オーガニックコットンの関係多いのは分かったけど、それがどうわしらに関係あんのというと、特に関係はないんですよね。とめちゃくちゃ着心地が上がることもないし、かといってじゃあめっちゃ悪いんかって言われたら同じコットンなんですよね。まあほんならじゃあ関係ないやないかっていうふうになるとは思うんですけども、一応まあ環境には配慮されてますよというところになってるので、どうしてもオーガニックコットンで聞くと、あめっちゃ着心地いいんかなとか、めっちゃなんかいいんかなみたいな、この着てるだけでなんかこう潤ってくるんかなみたいな感じがあると思うんですけど、全然そんなことはなくて、一応環境に配慮された栽培方法を取られてるんだよというところがねオーガニックコットンになっておりますと。ほんでこの T シャツはね、まあ、オーガニックコットンを全部使って使用して使ってるんですけども、 T シャツ単体としてみたらですね、やっぱ生地の厚さってあるじゃないですか、まあ、温素って言ったりするんですかね。で生地が厚ければ厚いほどこう中が透けにくいというか、まあ、このね2つのねあの部
分が分からへんっていう感じになると思うんですけど、生地が薄ければ薄いほどちょっとやっぱこう浮き出てきたりとか目立ちやすくなるじゃないですか。それがね、何オンスってあるんですけど、だいたい7オンスあったりしたら分厚くなってくるよねってよく言われたりするんですけど、これに関しては 4.6 オンスなんですね。だから結構薄いよねということになってて、パタゴニアの紹介文ではこう日常着としては普通みたいな書き方はしてるんですけども、僕とかあんまり薄い T シャツ着ないんで、そういう人からしたら、あ、結構薄いよねと、これ形結構拾うよねっていう感じがあったりすると思うので、まあ普段から T シャツそういうの薄いのを着るのが多いねんっていう方からしたら全然なんてことないけども、僕みたいに結構分厚いのをよく着るっていう方からしたら、あ、結構薄いよねということになってるので、僕はまあ白じゃないのでね、ブラックなんであんま分からんとは思うんですけど、まあ白着る際やったらもしかしたらインナーとかなんか着た方がいいかもしれないということになっておりますね。まあ以上がね、このパタゴニアの T シャツの特徴なんですよね。もう特にそれ以上喋ることないということになってますね。まあ、オーガニックコットンのお話させてもらって、あとまあちょっとオンスがね 4.6 オンスで結構薄めになってますよねという話をさせてもらいました。でちなみにパタゴニアはね、あのオーガニックコットンばっかりではないんですよね。あのポリエステル使ったやつもあったりするので、その T シャツによって違うんですけど、今回に関してはオーガニックコットンを使用してるということと、あとそういや言うの忘れてました、デザインですよね。このデザインが実は色によってちゃうらしいんですね。これはブラックやったらこのデザインですけど、ホワイトやったらまた違いますよと。でそれ以外にやったら水色もあるんかな、他には茶色もあったりするんですけど、その色によってそのなんか牛みたいなこの動物のちょっと柄が違うかたり、なんかそのデザインが違うということになってるらしいので、僕はもう全然パッて見ても同じにしか見えないんですけども、微妙にちゃいますよということになってるようです。ではじゃあ次、デメリットは何ですかいうことになってくるとですね、やっぱりまあ生地が薄いっていうのはね、これはまあ人によってはデメリットになってくるんじゃないかなと。もちろん生地が薄いことで柔らかさが出てくるんですよ。それはいいよと。でこれ僕今着てるのって7オンスぐらいあるので、ちょっと柔らかさもないんですよね。ちょっとガシガシしてるんですけど、ここまで薄かったら、あ、柔らかいなという印象はあるんですけど、その分ちょっと透けるよねということになってたりだとか、それ以外にやったらやっぱりオーガニックコットンを使用してるのってものすごいコスト的に考えるとどうなんかなっていうのもあったりするんですよね。もちろん環境には配慮してくれてめっちゃいいけども、その分やっぱりコストがかかるから、どうしても値段が高くなっていくよねと。でその値段が高くなっても自分の着心地に反映されてるわけではなくて、環境に反映されてるということになってるので、この辺はね、人によっての考え方やと思うんで、環境を第一にしたいと思うからしたら、いやむしろ高くてもいいから、それはもうどんどん払うべきでしょうって思うかもしれないし、いやどうせ高いの払うんやったら自分の着心地に還元してくださいよという方もいらっしゃると思うので、まあまあこの辺はちょっとどうなんかなということになってます。でじゃあ次、際しておすすめの人はどんな人がおすすめなのというと、まあデザインがね気に入ればそれはもちろんいいとは思うんですけども、それ以外にやったらパタゴニアってね、あのフェアトレードっていうのをやってるんですよね。でこの T シャツもそうなんですけど、例えばこう一時日本の超有名ファストファッションブランドで問題になったんですけども、もうどこの都市にもあるぐらいめちゃくちゃ有名なファスト系のね、あの日本のブランドって多分あると思うんですけど、ご存知の方てか全員日本の方って知ってると思うんですけど、まあ、そこがねどうも中国の工場でめちゃくちゃ安い給料で働かしてたっていう問題が一時あったんですよね。でそれこそ時給が何十円とかで働かしてたっていうことで、それって奴隷的な扱いしてないかいうような問題があったりはしたんですけど、このパタゴニアの方に関してはこのフェアトレードって言って、ちゃんと正式な値段で雇ってますよみたいな、だからちゃんと報酬も払ってますよということになってるので、まあ、この辺はね買うことで還元できるというか、そういう、まあ、雇用がない地域の人とかおるじゃないですか。でそういう人にしっかり還元されてるよというのが、まあ、買うだけでそういう風にあの社会が回ってるんだよというのが、まあ、フェアトレードってこれ、まあ、パタゴニアがずっとやってるあれなんですけど、まあ、そんなんがありますよということになってるので、まあ、買うことでそこにも還元できるよということになってるので、あんまりね今回話聞いてもらったら分かると思うんですけど、 T シャツ単体としてのものすごい喋ることってないんですよね。どっちかって言ったらあの環境的な話とか、そう考え方とかね価値観とかになってくるから、そんなにその T シャツ単体について語ることはないんですけども、まあ、その辺をね理解した上で購入されてる方もいらっしゃるし、いやそんな別にどうでもええねんとか、ロゴが気に入ったらそれでええねんという方もいらっしゃると思うので、まあ、そんな感じでね、あそんなもあるんやというふうに思っていただければなというふうに思います。ということで最後サイズ感に行きたいんですけども、僕がこちら、パタゴニアのねサイズ感はいつもワンサイズ下ぐらいなんですね。やっぱ海外サイズがちょっと大きいんですよ。で僕普段 L サイズなんですけど、 L で買っちゃうとちょっと大きいので、ワンサイズ下げて M サイズ、なんか日本サイズで言うたらこれが L ぐらいになってくるんですけど、パタゴニアは海外メーカーなんで、ちょっとワンサイズ落として購入してますというのが、黒が M サイズで、白の方に関してはこれは XS やったかな、そうですね XS を使用してるということになっておりますので、使用してるじゃなくて購入してるということになってますので、まあ、最後はねそこを見てもらって終わりにしたいなというふうに思います。ということで本日はですね、パタゴニアのバックフォーグッドオーガニック T シャツというのを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Guess we weren't meant to be.
I know we had problems.